どうも皆さんこんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレレのガズでございます。本日はこの小さなウクレレを使ってですね、いつもは簡単なウクレレレッスン動画をアップロードしてるんですけど、今日は特別編でちょっと難しいリズムに挑戦してみませんかということでございます。今日はですね、これドン、スラム奏法というウクレレの弾き方、奏法を、皆さんにここでレッスン動画としてシェアしたいと思います。ウクレレ、簡単ウクレレ教室ガズレレは、まあ、簡単にできるということでこう、活動しておるんですけれども、もう何年もね、このガズレレ YouTube でもうやってる方の中にはですね、いろいろこう弾き方とか奏法とかどんどんレベルアップしてる方も中にいらっしゃいます。そんな方もですね、次こんなリズムどうというご提案なんですけど、今日は言っときますけど、かなり最高レベルに難しいリズムになっておりますんで、まあでもこういうの弾き方ってあるんだなって知っとくだけでもね、これから皆さんね、長い音楽人生の中でこれはいつかやってみたいなというこう目標設定できるのもいいと思います。このスラム奏法今から解説してまいります。もしかしてこのガズレレ YouTube 初めて見た方も中にはいるかもしれません。私ウクレレやってみたいけど私にできるかな、私やったことないんですという方も、あっという間にウクレレが弾き語りできるプログラムがあります。ここにリンク貼っときますので、ウクレレに興味ある方行ってください。クリック、はい、いってらっしゃい。そこにはね、もうすぐ弾けるようなプログラムになってますからね。どんどんウクレレ楽しく始めていきましょう。そしてまたここに戻ってきてください。今日はスラム奏法、じゃあ解説なんですけど、まずスラム奏法っていうのは一体何かというと、ボディを、これ楽器のね、ウクレレのボディを叩いて、これドラムを再現してるという、私よく言うけど、本当に叩いてる。弾いちゃうという奏法なんですよ。で、ドラムっていうとですね、どんなイメージですか皆さん。例えば、ドン、ダン、ドン、ドン、ダンとか、16ビートだったら、ドン、ドン、ダン、ツタスタ、ドコ、ダン、ツタ、ドン、ドン、ダン、ツタ、こんなことをね、ドラムっていうのをやってるんですけど、あ、そうだ、面白い動画あります。僕とハニーさんが、ドラムとウクレレでリズムのことをね、紹介してるっていう動画あるんで、ちょっとここにリンク貼ってくるんで、ちょっと参考資料として見といてもらいたいんですけど、ドラムといえば、ベースドラム、バスドラムって言って、足で、ドンと踏む音と、ダンというスネアの音、バスドラとスネアと言いますけど、ドン、ダン、ドン、ドン、ダン、これ。これをですね、この弦楽器で再現するんですよ。これ一番ちょっと最初ね、導入のためにちょっと分かりやすくするために、ギターを用いようと思います。じゃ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 ん、でかいよギターは。ドーカーンでかい。ギターはすごいでかいので、何が言いたいかというと、このね、ドーンというバスドラの音が、すごくギターだと、アコースティックギターだと気持ちよく出せるんですよ。ちょっとやってみますよ。どうやってやるかというと、ここね、これ、ドーンでしょ。タンは、チャですね。いわゆる、ドーン、チャ、ドーン、チャ。これでコードを弾くわけです。ドーン、ダーン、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 ドーン、ダーン。こんな感じ。これ、ドーン、ダーン、ドーン、ダーン、ドーン、ダーン。これ、ドーン。アコースティックギターだとこのドンがすごくドンと響くんです。なんでこれドンと響くかというと、やっぱボディが大きいから低音が出るんですよね。じゃあウクレレってどうなのっていうことなんですけど、これね、これが面白いんですよ。だからこれウクレレでスラム奏法をやるっていうのはなかなかチャレンジャーでございまして、だってこんなちっちゃいから、どうこうどう叩いてもドンとは言わないよね。コンしか言わないんですよね。じゃあ聞いててね。これはちょっとね、軽いでしょ。この辺叩いてもドンと言わない。じゃあどう、この辺が、ここもダメだもんね。だからね、ここしかないと思うんですね。ここ。ここら辺をこう、なんかヒットさせる。本当はですね、ギターでやるときは面積がでかいんで、ここら辺でドンとこう、ドンとこう、アタックするんですけど、ウクレレの場所がないんで、この辺になっちゃうんですよね。そうすると、ちょっとね、じゃあこのソプラノウクレレでやると、こんな感じなら音がだいぶ軽くなるでしょ。だからこの辺がウクレレちょっと弱いところなんですけど、でも一応打楽器の要素としては一応機能してて、これスラム奏法だなということです。でね、やっぱりガズレレでリリースしてるウクレレが、まあ、2種類あるんですけど、こっちがソプラノウクレレでしょ。ほらこれコンサートウクレレなんですよ。こっちは大きさ全然違う。じゃあこっちでやったらまだね、これドンという感じが少し表現できるんじゃないかなと思ってやってみると、ほらこっちの方がドンと言うでしょ。こんな感じ、ドン。これをやってみましょう。ちなみにちょっとこのギターなんですけど、これ、まあ私も元々ギターを弾くんですけど、実は面白い
ことをやります。11月11日、これね、前も言ったんですけど、11月11日、1が4つで、弦4本で、これガズレレの日にしようということで、もう勝手に制定してる日があるんですけど、今年の2020年の11月11日は、オンラインでこのガズレレの日をお祝いする会を開催します。皆さん、ぜひ参加してください。ウクレレプレゼントとか、もういろんなもうめちゃくちゃ内容濃いですよ。もうレッスンを公開したりとか、まあいろいろあるんですけど、その中でガズのミニライブコーナーがあります。そこではですね、いつもガズはもちろんウクレレで弾いてるんで、ギターでなんかその生ライブを披露するという時間を設けようかな。ギターもね、なんかいろいろウクレレやる上で勉強になることがあるかもしれないんで、その11月11日、ぜひイベント参加してください。平日夜なんで20時から開催。ここにリンク貼っておきますからね。要チェック。このイベント絶対盛り上がりますからね。乾杯タイムもありますから、ぜひお願いします。という宣伝を挟み込みつつ、じゃあやっていきましょう。まあ、今日はそういうわけで、ちょっと大きめの、コンサートサイズのウクレレで、そのスラム奏法との奏法のやり方を紹介したいと思います。さっきも言ったんですけど、この辺りしかドンというイメージがないんですよ。ちっちゃいからね、ギターに比べると、ほら、ここもカンタタンタンという感じなの。この辺が唯一ドンというイメージがある音なんですよね。で、じゃあまず親指叩くときなんですけど、まあ、こうやって持ってもらって、今左手はこう何にもしないと弦が響いちゃうから、ちょっとこう触って弦を止めといて、はい、今どうやってやってるかというと、このあたりで叩いてるイメージですね。このあたり。はい。本当はここ使いたいんだけど、ここを叩くスペースちょっと何もないんだけど、まあこれでも、だからまあこのあたりってことになるのかな。そしてこれね、トンと鳴らすためには結構ね、瞬発力が、こう、スタン、ストン、ストン、ストンって感じで、ゆっくりだと音が鳴るんで、こうヒットをファーンとこう、叩く。その時に、ここポイントです。よく見ていてください。叩いたと同時に、この指で弦も弾くんですよ。コードを C を置いといて、ね、左手 C を押さえておいて、こうです。叩くのと同時にこう手を開く。これ、チャに似てますよね。チャもここで開くのがいいよって僕ガズ言ってるんですけど、こんな感じですね。これが難しいんですよ。ちょっと角度を変えてカメラの前まで行ってみますよ。そして、ドンのチャ、スネアの方のチャなんですけど、それはほんとチャでいいと思うんですよね。ちょっとじゃあ C を押さえて超簡単なやつ言ってみましょう。ドン、チャン、ドン、チャン、ドン、チャン、ドン、チャン。この、叩いたと同時にこう弾く。これが難しい。これが今の基本のリズムになると思うんですけど、まずそのリズムの前にこの、これがまず第一歩ね。これの練習をしてください。力はそんなに入ってないんだよね。はい。じゃ、だから、こっちで叩くから手がさ、こう前行ったり後ろ行ったりするっていうイメージ。ドン、チャの時はこっちの方がいいわけだ。ドン、チャッ。なんでここで弾くかというと、ここを叩きたいからこっちにずれてるんですね。ドン、チャッ、ドン、チャッ。ちょっとこっち、こう行くのがちょっとね、なんか忙しいなって感じですけど、これがまず基本。で、フレーズとしてはちょっとこれ書いとくけど、ドン、チャン、ドン、チャン。これが入門。ドン、チャン、ドン、チャン。はい。このフレーズが、まあ、入門フレーズですね。これでじゃあ、例えば、一個やってみると、なんでもかんでもみんな、踊りを踊っているよ。ドン、タン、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 ドン、タン。これがスラム奏法です。ドン、タン、ドン、タン。はい。これが基本なんで、ちょっとこれで練習していただきたいと思います。まあ、まず最初、これね。これがまずキーポイント。はい。で、その次、もうステップ2にどんどん入っていきますよ。これはね、この動画内ですぐにできるって方いないと思います。これ難しいからね。まず今のやつを練習してください。で、今後ね、宿題としてどんどんテーマを今から上げていきます。これから、次のステップ、こうです。ドン、ダン、ドン、ドン、ダン、ドン、ダン、ドン、ドン。2回連続、ドン、ドン。ドン、ダン、ドン、ドン、ダン。ダウン、ドン、ドン、ダウン。ダウンで2回ドン、ドンってやつだよね。はい。これは結構ドラムの中の基本。ドラムの練習を始めるときもこのフレーズが月に来ます。ドン、ダウン、ドン、ドン、ダウン。ドン、ダウン、ドン、ドン、ダウン。ドン、ダウン、ドン、ドン、ダウン。これも難しいんですけど、この、やっぱりこれだ、これに尽きるんですよね。はい。こんな感じで、どんどんこの、かっこよく、フレーズを足していくということ。基本的には、今のパターン、ドッ、ダッ、
ドンタンとドンタン、ドンドンタン。これから始めるのはすごくいいと思います。はい。したらまあ、どんどん次行っちゃいましょう。じゃあその次のステップとしてはやっぱ16ビート。これはかっこいいですね。16ビートも今のパターンでやると、簡単バージョンでやると、ドンドン、ジャカタカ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 。これかっこいい。ドンドン、ジャカタカ、ドンドン、ジャカタカ、ドンドン、ジャカタカ、ドンドン、ジャ。いいでしょう。これ気持ちがいいんですよ。これをですね、皆さんさらにステップアップするとカッティング入れてみるといきなりゆったりしたレゲエになります。いいですか、今のやってみますよ。しかもシャッフルね、跳ねたリズムでちょっとカッティングを入れて、リズムを生み出していくと、ほんと結構緩いレゲエっぽいビートになります。はい、ドン。これよくガズよくこの弾き方使うんですよ。これがスラム奏法なんですよ。ドンツクバックツクドンツクバック。はい。16ビートでやるとまたこの世界観がかなりかっこよく進んでまいりまして、じゃあもうちょっとよく使われるこのグルーヴのあるこう疾走感もあるような16ビートでやるとこんなのがいいと思うんですね。このぐらいできたらもう相当かっこよくて気持ちがよくてもう最高なんですけど、まあ難しいですから、これはドンスクバカツタスカボンダカツカドンスクバカツタスカボンダパッツのシャッチャですからね。いわゆるこれドを入れないでやると普通の16ビートね、ここにスラム奏法入れるとこれがスラム奏法って言うんですよ、皆さん。そしてこのね、この、これができるようになると、キメみたいなところでも、表現できます。例えば、一個の例ですけど、ダッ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 みたいな。これで、キメで言うと、ドラムで言うと、ドンドンドンみたいな、そういうキメもできるし、やっぱりいろんなリズムのね、バリエーションがこう増えるかなということなんですけど、これはまあ力入れるとね、本当に肩凝っちゃったりするんでね、本当に気をつけてください。あと力入れすぎてなんかここら辺が偉いことになることもね、考えられますからね。ここどこがいい音するかなって、まず探すとこから始まるんだけど、手首のスナップ、こっちもこんな感じで、ストーンストーンとこう、速さがね、瞬発力結構大事。こんな感じで自由自在に操れるようになるといいんですけど、このスラム奏法、そうなんです。今これコンサートでやってるけど、さあソプラノだとどうなんだろうね。やっぱこれに比べるとちょっとやっぱりね、ドスンっていう感じはないですよ。頑張ってます。ここら辺よ、ここね、ソプラノの方がこのいい音するポイントがちっちゃいから、あ、でもいいね。今みたいにキレッキレの感じになります。それでもう一回ちょっとギターでやってみる。ギターのこの低音っていうのはこれで聞くとすごいですよ。すごいよねギターって。だからそういう意味でも僕がよく言う、ギターは低音から上のところがもうここまで出るんです。コードもボリュームもでかいでしょ。だからもうはるかにこっちの方がスケールがどんどんでかいんですよ。ウクレレはやっぱこのギターに比べるともうこんなちっちゃいわけだからもう冗談みたいでしょ。でもこの中でどこまでその音楽の宇宙を表現できるかっていう、そこにロマンがあるわけですから、これでもやっぱ再現するわけよ。はい、この探求心
これが面白い。このちっちゃいウクレレでどこまでね、この壮大な音楽を再現できる。そんなロマンがね、大好きでございます。皆さん今日ちょっとだから、これができないからってね、私ダメだなと思う必要ゼロですからね、ゼロ。これ本当に、もうすべてのリズムが弾けた上で、さらに上に乗っかってくる、まあ本当夢のようなビートと言えばいいんでしょうか。スラム奏法はアコースティックギターを弾く人でも、なかなかこの、本当に難しい、まあ技というかね、これまあ、ドラム叩きだから弾いてるわけですけども、もう一言で言ったら、それを再現するという夢のある、練習テーマになると思います。まずは何回も言うけど、これができたらね、もうほぼ半分ですよ。叩いた時にこのコードを弾くことができたら、いろいろちょっと研究してください。まずこのリズム、ドンダータッカタッカ、もっと8ビートでいいや、ドーダータッカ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 。この超基本からゆっくり、うんちゃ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 、はい、あ、手が痛くなったりしないでほしいな。もう痛くなる可能性としてはここと肩ですね。なんかやっぱこう変に力入っちゃうと思うんですよ。体リラックスさせないといいグルーヴが生まれませんからね。これを知っとくと、なんとなくこうドラムの感じが、ドラムってこういう感じでスコーンと入ってくるんだなっていう、そのリズムの気持ちよささらにね、実感できると思います。ただし、リズムが安定してないとまあ意味がないから、ちょっと不安な方は、メトロノームを使って練習するのがいいと思います。ぴったり合わせるのが目的じゃないですよ。参考にするという意味でですね、メトロノームはね、スマホのアプリで無料のもの、いいものいっぱいありますんでね、ガズレシピというアプリの中にももちろんメトロノームついてますし、そんなものを、そんな文明の力もね、ちょっと、力を借りながら、リズム、やっぱこういろいろ高めて、このグルーヴの中で音楽をやるっていうのがなかなか気持ちいいですから、皆さん今回ご紹介させていただきましたスラム奏法、これはな難しいリズムなんでね、ゆっくりじっくりとこう練習してみてください。そういうわけで、まあ、さっきも言ったけど、今度11月11日のガズレレの日のイベント、もうこれめちゃくちゃ面白いイベントになってます。ぜひ皆さん要チェックですよ。はい、よろしくお願いします。このウクレレやる楽しさ、どんどん周りの方にも広げていってあげてください。そしてね、ガズレレいろんなことやってます。ガズクラブ、こちらももうほんと500名以上の、ね、メンバーでも本当に楽しんで、毎朝僕がラジオ配信したりしてるんですけど、この、ね、アプリがあるんですよ。ガズレシピです。こちらの方もアプリなんでね、もうどんどん楽いろいろスクロールできたり、メトロノーム機能ついたり、もうすごくいいですよ。まずはこれダウンロードしていただく、これ全部ホームページのトップページからリンクかかってますからね、お願いします。そしてあとね、ガズレレではいろんなグッズがねあるんですよ。この今かけてストラップだとか、キャップとかね、キャップとか T シャツだとか、この水引きもね、これ私の両親が手作り、こんなのもやってたりとか、これです、これ。このリットミュージック社から出てるこの、信号機みたいな、この赤と黄色と緑みたいな、このね、本のシリーズもね、これ3冊合わせて、もう累計そろそろ10万部に行くんじゃないというぐらいの大ヒットになってますけど、とにかくこれ分かりやすいんで、ぜひこれ本屋さん、楽器店さん、などでちょっとこれチェックして、もうもちろん Amazon でもありますし、ぜひこんなのも、よろしくお願いします。そんなわけでですね、もうガズレあっちからこっちからもう大盛りでございましてですね、まあ、これからも面白いこうミュージックライブを、楽しいミュージックライブを皆さんにお届けしようと思ってます。音を楽しむと書くから音楽ですよ。楽しむ、これが真ん中にあっている音楽、素晴らしいと思います。皆さんこれからもガズレと一緒に楽しく音楽してまいりましょう。それでは皆さん、さようなら、ごきげんよう、バイバイ。待って。